皆さんこんにちは。大阪教育大学学長の栗林です。本日はオープンキャンパスに参加いただいて心より感謝申し上げます。大阪教育大学は1874年教員練習所で発足以来ほぼ150年の月日を経て教員養成を行ってきております。西日本で最大の総合的な教員養成機関ということができると思います。教員免許に関しましては小学校の前科の教員免許、そして幼稚園教諭の免許、さらに中学校に関しては全ての教科の教員免許、高等学校についても全ての教科の教員免許、さらには特別支援学校教諭の免許、養護教諭の免許を取得することも可能です。でこうした免許を家庭認定制度を充実させることを狙いとしてカリキュラムを充実させてきておりますけれども、それだけではなく実践的な側面からもサポートできるような工夫をこれまで行ってきております。具体的には学生定員の半数近くをそうした学校教育を側面からサポートできる人材の育成に努めるために教育協同学科という学科を設置しております。教育心理科学、健康安全科学、そして、理数情報、グローバル教育、さらには芸術表現、スポーツ科学といったさまざまな分野によって学校現場あるいは教育のプロセスを側面から支援する教育課程を設けております。まあ、こうした中で、実践的な教員を育成し、そうした側面から学校現場をサポートする人材の育成にも努めてきておるところです。さらには学校教育についても同じような実践的な先導的な試みをするという趣旨で大阪教育大学は天王寺地区、平野地区、そして池田地区に幼稚園から特別支援学校、小学校、中学校、高等学校に至るまで合計で11の付属学校を設置し、その中で教育の実践的な先導的試みをこれまでも行ってきております。そうした人材育成の成果の一つとして例えばノーベル賞を受賞された京都大学山中教授のような人材が育っているということ、さらに多くの政治家あるいは医師等の社会で必要不可欠、また社会に大きく貢献する人材が育ってきているということがございます。さらにそうしたことだけではなく、より高度な研究学習を行いたいという学校現場の教員の方々、そして学部を卒業するより高度な研究を求める学生の方々が同時にコラボレーションできるような場として教職大学院を近畿大学、そして関西大学などと共同で設置してきております。そうした中で非常に高度な、しかも現場に即した研究が進んでいるということがございます。そうした可能性もあるということを知っていただけたらと思います。でこうした試みを大阪教育大学は今後も引き続き続けていくつもりですし、さらに発展的な試みを行っていくつもりでおります。こういう活動の全体像をできれば皆さんに大阪教育大学に来ていただき、そして実際に体験していただくということ、あるいは知識として知っていただくということが必要かと考えておりましたけれども、
残念ながら去年と同じように今年も緊急事態宣言がコロナ感染に関わってあるということでございますので、オンラインによってオープンキャンパスを案内させていただくことになりました。しかし、この機会を捉えてぜひ大阪教育大学の活動について十分な知識を持っていただき、できるだけ早い段階で皆さんと大阪教育大学で共に学び活動できることを心から願っております。どうぞよろしくお願いいたします。